さあではスタメンを見ていきましょう。まずホームの栃木です。前節から見て3人入れ替えてきました。この 3-4-2-1 の並び、ゴールキーパーが藤田です。ディフェンスです。福島、大谷、大森と並びます。中盤の底、西谷と佐藤翔が入って、右森、左が吉田。前線ですけれども安田が入り、山田優斗が入ります。そして最前線、根本が入ると予想にしています。一方のアウェー東京ヴェルディ、こちらは 4-1-2-3、4-3-3 の並びを予想しております。ゴールキーパーマテウスです。宮原、山越、綱島が今日後ろかなという予想。奈良場が左、アンカーに加藤貢献で、前が北島、そして森田光輝。前線右佐川、左加藤、そして最前線に山田豪輝が入るという予想です。福島からさらに右へ早めに放ります。コートセカンド拾いました。前に吉田がスルーパス出す、空いた、根本のところ打つ、こぼれてきた、押し込む、強烈、抑えの効いたいいシュートでした。いや惜しかったですね、はい。まあ、このパスも見事でしたし、まあ、惜しかったですよね。根本選手のゴールに向かっていく意識が非常に良かったと思います。おお、強くいった。今は山田豪輝かなり強くいきました。まあ、蹴らせたような形です。おっと、前に空いた、根本に収まる、根本がダイレクト、ちょうどぽっかり空いていたところでした。いや、預けて福島が入れる、浮かせる、ここの競り合い、セカンド森が回収した、こう入れる、押した、ある、広げる、西矢、抑えの効いたシュートです。栃木、いい形でしたね、はい。キーパー前2人、ファーより4人、あ、5人です。早いボールが外に行った、ヘディングだ、スーパーセーブ。いやー、完全にゴールの枠を捉えたお見事なヘディングだったんですけれども、よく片手で弾き出しましたよね。ヘディングの山越も見事、触った藤田も見事です。さあ仕切り直しです。また中動き出す、あ、少し返ってきた、ボールは森田光輝、ダイレクト、その島入れた、面白いボールだ、弾いた、ダイレクト、南のシュートが決まりました。セットプレーから先制、東京ヴェルディ64分。いや、ここのボールも良かったですよね、はい。クリアしきれなかったですよね。ここのいいボールが、深いところにいいボールが入ったので、でこうクリアはしているんですけれども、ここからの体勢だと、はい、なかなかこう外にかき出したりするのは難しいので、まあ、こう稲見選手もよく準備してましたよね。そしてこのシュート、さらにそのセカンド回収、森俊樹斜めに動いた、大外見ている、平行パス、開いた、右足だ、うまく開けておいてのシュートです。山田、やっぱりそのベルディの方もこう、まあ、ビルドアップしながらですけど、立ち位置がいいんですか。立ち位置と判断ですよね。判断ですか、はあ、おー、そのままいった、坂野が取る、坂野が打った、大きな2点目が決まりました。東京ベルディ追加点、前で取り切って坂野豊文、今シーズンこれが3ゴール目。ここよく奪いましたよね、坂野選手、ここまあここで腕を使いながら相手の前に入ったんですよね、はい。これ見事でしたね。今目安4分内に入ったところです。ここで笛が鳴りました。ガッツポーズ、上福監督。前節は東京クラシックに敗れましたが、
この栃木戦はしっかりと勝ち切りました。0対2、アウェー東京ヴェルディ2試合ぶりの勝利。